はい、皆さんこんにちは、キックです。今回もこちらブレイブリーデフォルト2実況していきます。前回の動画をまだご覧になっていない方は概要欄にリンクがありますので、ぜひご覧になってください。でですね、前回に引き続き今回もクエスト会でございます。よろしくお願いします。まずはですね、ちょっとアスタリスクに関係してそうなイベントからこなしていきたいなぁと思うので、この奥ですね、行ってまいりましょう。はい、いきなりセーブポイントだ。この前ポストを助けるために岩、あ、なんか吹いてる、わあ吹いてる、岩を砕きましたけど、あれってなんかどっかで使えるんですかね、それともあの場限りなのかな、ちょっと気になるところではありますけどもね。初めて見る敵なんで戦っていきましょう。先手必勝。まあ、久しぶりに一つ目タイプの魔物見た気がするな。ちょっとまずはね、運びの構えで。で、グローリアさんはちょっと精霊呼んでおきましょう。で、ようやくアデルさんに行動順が回ってきたので、一気に調べちゃいますね。はい、トリフィド。こちらはグレイグ。じゃあそうだな、まあ、炎はエルビスは黒魔法で弱点つけるので、ちょっとあれだな、エレメントギフトで風属性をセスに付与しておきましょうか。あ、何してくる、お、あ、BP 減らされてた。星のセクパーズ、おーおーおー、で、何回攻撃してきた今何回攻撃してきた今、やば何回攻撃してきた今。あれ、さっき別にアデル BP 減らされたわけじゃないよな。そうだよな、で自分でブレイブしてる。じゃあさっき何にダメージを受けたんだろうとか言ってグダグダですいません。まあまあいいダメージでしたね。回復あるのありがてえな。うわー、絡みつかれちゃった。えぐいえぐいえぐい。全身全霊をかけます。あ、そっか、さっき普通に HP ダメージ受けただけか、なのかな。でもさっきセス MP 減っちゃいましたもんねちゃんと見とけよっていうね。そうするとね、多分右下に今頃字幕出てますよ。ソウルクラッシュの効果はこれ超えでしたっつって。すいません、ちょっとそういうやり方しかできないもんで。どうしようかな。デフォルトでいいか。動詞は、基本的にパーティーに余裕があれば、デフォルトして PP 貯めとく方が後々、臨機応変に動けるので、いいと思いますね。で、チュートリアルに書いてありました。魔法攻撃カウンターしてきたな。あ、了解了解。 HP にダメージを入れつつ、それと同じだけの MP が減るんだ。だからアデルさんは仏棒めちゃ高だから、ほとんどダメージ食らわなかったっちゅうわけですね。ああ、なるほどね。どうしようかな。ちょっと捕まえておきたいな。いけるかな、これで。ああ、いけましたね。テンペストも、テンペストもちょっと欲しいよな。はい、切り替えていこう。
ソルルに足らず。あ、精霊使い切っちゃった。精霊使い切っちゃった。どうしようかな。でも敵デフォルトしてるからな、今。あんまり下手なことしない方がいいな。とりあえず、グロリアさんも BP いっぱいまで溜まっちゃったけど。いや。え、めっちゃデフォルトしてくるやん。もうこいつに戦術しかないな。我が輩の本気、排除させてもらおう。はい、お疲れ様でした。あ、めっちゃ効いた。アラン、私のこと甘く見てた？アダマンバングル確かいくつか持ってるんだよな。もうでもなんかめちゃ重でと言おうと思ったけどつけられんな。こっちにしとこう。あ、つけられるじゃん。こっちにしとこう。ちゃんとあの装備をメンテしてなかったことがバレてしまった。はい、先に進みましょう。エーテル5個入ってました。これが今回の目的のものみたいですね。はい、月予想。じゃあこれ持って戻ればいいのかな。でもちょっともう少しこのダンジョン探索していきたいな。あとね、吹雪いてる間ね、足が遅くなるんですよ。ここすごい大変。まあどうせ敵逃げるんでね、大して影響はないといえばないんですけど。あ、見たことない敵ですね。あー、足が遅い。あー、後ろ取れなかった。ブレイプに、まあ、ブレイグは別に一回戦ってるからなんてことはないんですけど。あ、フリーズ。凍るか？凍らない。凍らない。セリを抜きましょう。切り札を見せてやろう。どうしようかな。ちょっとさっきと同じ感じで、せずに風属性付与できますか。またフリーズやってきた。結構ダメージがでけえなぁ。ソウルクラッシュはね、アデルが食らう分にはマジか。シラーベルで切り替えてこう。あれで3属性の攻撃はね、今ちょっと保険で今度も一回余計にやっとこうかな。三属性の攻撃はね、別にエルビスが今使えるんでそんなに心配はしなくて大丈夫ですね。一回でよかったな。ナイスタイプ。あー、フリーズ来た。お、ダメージゼロ。さすがですね。あれか、あの盾の効果か。資料系ってことはあれだな、回復魔法が効くんだな。大丈夫ですか？強っ強っ。わあ、フリーズ。何かした？さあ、覚悟なさい。本気出しちゃうんですね。ちょっと捕まえておきたいな。はい、捕まえられました。クリスタルの輝きとともに JP 玉ショーなんかドロップしましたね。でかいの出た。いけるぞ。赤く光ってないから大丈夫だよね。
わ、いっぱい出てきちゃった。あ、強そう。アイガイオン。まず運びの構えから。で、グロリアさんは精霊呼んでおきましょう。もう、開始早々で3回同じこと言ってる。まあ、ソウルクラッシュは別にアデルさんクラブには。お、結構効くんだな、アデルさんでも。で、そうだな。ちょっと生属性とかにしとこうかな。光属性。あ、なんか来るなぁ。あ、足のせこ食らっちゃった。ここでね、結局アデルさんが一回余計に行動しないといけなくなっちゃう。あ、土か。ちょっと生属性弱点、光属性ね光属性弱点だとしないかなと思ってセスに付与するのを風じゃなくて光にしてみましたけど、ちょっと外しちゃいましたね。うわ、めっちゃ効いた。やっぱり風。全身全霊をかけます。土か。土は今土属性の攻撃使えるキャラいないな。私のせい。うわ、かかっちゃった。おお、やべえ。あれやばいな。あれアデルじゃなかったら絶対足りなかったな。我が輩の本気言いたいか。マジか、怖いな。大したことないの。大したテンペスト。予想通りです。力が裏切るってな。言いたいさ。はあ、よし。お、倒しちゃった捕まえようかなと思ってたんだけど、危ないところだった。さあ、どうしようかな。もう一回リポートしとくか。ちょっとあれだな、みんなを守るようにしといた方がいいな。大丈夫。死の宣告はね、あのまだあと4ターンは大丈夫だから、ファイラかな。炎よ。おー、いいダメージですね。うん、傷が癒えてくる。力が溢れる。ちょっとまず捕まえとくか。そら、全身全霊をかけます。あー、精霊もう一回呼んどくか。大丈夫ですか。あぶねえ。あぶねえ。すまん。我が輩の本気。痛い。で、土属性だったね。転ばぬ先のなんとやらかな。力が湧いてきた。やる気十分。で、ちょっと死の宣告残しとくの怖いから切り替えてこう。殴ってもだって効かないよね、多分。グロリアさん、武装型じゃないから。いいダメージですね。あぶね、あぶね。危ないところだった。危ないところだった。本当に。危なかったのはあなたじゃないけど、危ないところだった。ちょっとアデルにも属性付与しとこう。危なかった。一応確認、回復しとこう。いいダメージですねこれアデルさんじゃなかったら受けらんないよ。助かった。本気出しちゃおうかしら。聞いてる。我が輩の本気。次で倒せるかしらね、倒せるかしらね。というか捕まえたいな。めちゃくちゃ強そうだもんこいつ。全身全霊。あ、デフォルトしてきた。いけっかな。これで決める。お、いけたいけた。はい、捕まえられました。祝杯をあげんとな。
お前も見たことないやつだな。ナイフの距離感分かんなかった。スキュリってな。うわ、いっぱい出てきちゃった。しかなかった。ラピスレオン。まずは運びの構えから。まあ整理読んどきましょうか。治療します。切り札を見せてよ。エルビスはどうしようかな。やっぱ光属性にしとくか。転ばぬ先のなんとやらってな。これだ。本気出しちゃう。はい、調べる調べる。うん、残念でした。光弱点じゃなかった。わ、ストップが返ってきた。おお、精霊の守りで守ってくれた。さて、まずはね、ちょっとね、光が弱点のキャラを敵をね、集中的に攻撃していきましょう。助かった。大したことないね。で、まあグロリアさんはね、やることないかデフォートしていきましょう。精霊の守り強いな。わ、シェル、シェルかけられちゃった。渦巻く魔力、破壊の力となれ。いいダメージでしたね。全体にあんだけの大ダメージ与えられるのすごいな。すまん、力が溢れる。ちょっと捕まえてみたいな。全力でいけるかな。よし、めっちゃシェルかけてくるやん。まあでもね、通常攻撃もまあまあ入りますからね。あ、いいダメージ入るじゃないですか。結構助かった。ドゥームズデイってなんだ。あれは一体何をしてくる攻撃なんだ。単体サンダラ倒しちゃうかな。倒しちゃう気がするな。あ、倒さなかった。さあ、覚悟なさい。じゃあ次のセスの行動で一気に捕まえちゃいたいな。ちょっとみんなを守る。次に備える。力が。で、寸止め寸止め。捕まえる捕まえる。祝杯をあげんとな。もうとにかくね、捕まえられるものは捕まえとけみたいな感じでやってますけど。そう、よく見るとね、吹雪の間ってキャラがね、かがんでるんですよね。これすごい。ワクチン注射器、タイムリーですね。悪液無効、なるほどね。わあ、宝箱から魔物が現れた。この程度の寒さ、問題ありません。はい、クロノスクーゼ。でも槍装備今いないな。はい、バルキリーコート。結構重いやつみたいですね。
ああ、なんかアデルさんと相性が良さそう。変えましょう。はい、そしたらね、このダンジョンの宝箱これで全部みたいなので、スキオソをね、届けに戻りましょう。というわけで戻ってまいりましたよと。グランさん、スキオソを取ってきた。これで大丈夫かな。間違いありません。スキオソです。ありがとうございます。これでグリーンを助けられます。なんだか苦しそうですね。眠ってからずっとこうなのです。悪い夢でも見ているのかと思うと。いや、どんな夢見てるんでしょうね。ちょっとそこで待っていてください。すぐに夢見薬を調合してきます。お待たせしました。こちらが夢見薬になります。はい。ついでと言ってはなんですが、もう一つだけ頼みがあるのです。何でしょう。何でしょう。グロリアさんの言葉奪っちゃった。私はこれからグリーンの夢へと入ります。その間、私と弟の体を見ていていただきたいのです。はい。ひょっとしてグランさんまで夢から戻って来られなくなるなんてことは。その可能性もあります。ですがここで弟を見捨てることはできません。この村の人たちはどうするのですか。あなたはここの長なのでしょう。私がいなくても村人たちは大丈夫です。心配はしておりません。しかし村の人たちはあんたを必要としているようだぞ。もしよかったら俺たちに任せてもらえないか。夢見薬を調合できるグランさんが残った方がいい。そのパターンですか。なるほど。しかし大丈夫。俺たちのことなら心配はいらない。厄介事には慣れているんだ。厄介事に慣れてるっていう言い方よ。必ず弟さんを連れて戻ってくる。待っていてくれ。なるほど、夢の中に我々が入るんですね。じゃあ迷わず行きましょう。夢の中に入るとしばらく戻れなくなります。お任せあれ。これがグリンさんの夢の中か。アンナがやはり亡くなった奥さんのことで何かあったようだな。どうかしましたか。アンナが、私の妻がさらわれてしまった。さらわれた。一体誰に。わからない。いきなりアンナをさらって山奥へ。マジか。アンナを放ってはおけない。助けに行かないと。ちょっと。もしかしてこのせいで目を覚まさないのか。ああ、なるほどね。どうやらそうみたいね。しかし夢は心の中に描いた思いの表れというぞ。最愛の妻をさらうような思いというのはなんだ。もうなんかエルヴィスさん、ちょっと怖いこと言うのやめてくださいよ。わかりません。確かめに行きましょう。夢の中とはいえ同じダンジョンみたいですね。はい、ということで最深部までやってきました。何が起きるんだろう。グリー助けて。お兄さん。アンナアンナは私のものだ。グランさん。弟の妻をさらうなんて人物には見えなかったがな。見えなかったがな。ここグリンさんの夢でしょ。グリンさんの心の中のグランさんなんじゃ。あ、そういうことか。
だとすると、グリンさんは自分の兄が妻をさらうと思っていたのか。それは辛かろう。アンナは私のものだ、誰にも渡さない。あら、なんか突然のボスバトル。やっぱりあんたはアンナのことを。グランさん、あなたは弟を助けたいと願っていたはずだ。貴様らもアンナを連れ戻しに来たか。アンナは私と結ばれた方が幸せなのだ。勇者よ、姫は魔王の手に落ちた。諦めるな。なんでこんなことになってんの。勇者、魔王、グランさんは何を言ってるんだ。私にもさっぱり。さすがは夢の中、いくつは通じんか。エルビスどっしり構えてんな。笑ってる場合じゃないでしょう。そうそう、姫は誰にも渡さんぞ。アンナと結ばれるのはこの私こそがふさわしかった。なかなか BGM は切り替わらない。グリンのような不甲斐ない弟にアンナを任せられるか。さてはお前たちもアンナを奪うつもりだな。ならば容赦せん。そのスコップもしかして武器ですかい。しかも、この BGM も戦うの。そうなんだ。行って。我が輩の本気。行って。本気出しちゃう。まず調べましょう。おお、なかなかお強い。全身全霊をかけます。まずは、どうしようかな。ちょっと保険で自分にディレイズかけときましょうか。力を与えたまえ。グローリアさんさえ戦闘不能になっていなければ、回復は容易なので、ちょっとここだけはまず真っ先に保険かけておきましょう。雷属性付与しといた方がいいのかな。助けが必要だろう。よし、さあ覚悟でさえ。これやる気十分、行くわよ。どうしようかな。リアクトしとくか。うわ、魅了されちゃった。あふれる。どうしようかな。グローリアさんの行動はしばらく回ってこないよな。あ、いいダメージ入りますね。あ、無中同時にカウンターしてくるんだ。あ、これはそれなりに対策してくるべきだったな。あ、でも殴られて治ったから、グローリアさんの剣は OKOK。太鼓よ、鳴り響け。そう、めっちゃ効いた。全身全霊をかけます。あ、っていうかあれか、別に必殺技でよかったか、自分にだけリレーズかけるよりは。ちょっといっときましょう。さあ、ご覧なさい我が祈り、お聞き届けください。まだまだいけます。はい、これでついにリレーズとリジェネがかかりました。重ねていきましょう。重ねていきましょうなんだけど、アーテルさんのやつはもうちょっと待って、でクセスももうちょっと待って、でエルビスももうちょっと待って、サンダーが打っとこうか。渦巻く魔力、破壊の力となれ。おお、いけるじゃないか。あ、痛いな。つなぐわね。やあ、勢いに乗るぞ。ああ、もうちょい待てるかな。わあ、危ねえ。わあ、強力な悪液処方。やべえやべえ。これだ。根源の
そろそろ切れちゃうな。お、いいダメージ。よし、外で行きましょう。おー、いいダメージ。さあ、行くぞ。あ、アデルさんの魅了が治ってないな。かすり傷です。あ、でも今ので治ったんだ。どうしようかな。まあ、それで行くか。まず万能薬で全員の悪液を解消しつつ、エルビス回復だな。使ってください。こちらを癒したまえ。傷が癒えて、まあ立て直せましたね。続くわ。あー、どうしよう。ちょっとデフォルト様子を見させてもらうわ。畳みかけるぞ。行きましょう。ここが見せ所だ。いや、もっとギリギリまで待ちたいんですけどね。あんまりそんなのんびりしたことも言ってられないので。行くか。ちょっと解き放っておきたいな。これとかどれぐらい効くんだろう。おお、いいダメージ入る。心のどこかで思っていたことだ。アンナには私こそふさわしい。ちょっと夢の中だからだよね、そういうこと言ってるのはっていうことでね。だからこそ私はこうして形になったのだ。さあ勇者よ、魔王である私を倒して姫を救ってみせろ。本心で言ってるわけじゃないよねって。姫は私のものとなる。私がつなげる。ちょっと念押ししたいところではありますけど、ちょっと言っておきますか。アデルも見逃し厳禁よ。盾の使い方を教えてあげるわ。力が、ま、こんなとこに。さあ4人分の必殺技が重ねがけされました。わあ、強力な悪役処方。私の番です。ああ、どうしようかな。ちょっとアデルさんは一旦我慢して、こちらを。ああ、デフォルトしてきたな。こっちもデフォルト。どうする。自分にエーテル使いつつ、アデル2番のやつ。こいつを使うか。こいつを使え。おお、危ない危ない。参ります。ここはこれで。ああ、ひとつ終わっちゃう。おお、しっかりし回避。ナイスナイス。行くか。あ、終わっちゃった。はあ。わ、ギガポーションとか使ってきた。で、多分必殺技中に音楽が切り替わるフラグを踏んじゃったんだろうな。あー、ごめんなさい、変なタイミングで BGM 切り替わっちゃった。いや、必殺技中にハンナが打ち込んできたかったな。わあ、 BB 回復されちゃった。根源の力、天へ至れ。よし、聞いてるぞ。私の番です。どうしようかな。ちょっと MP 回復できる精霊を呼んどきましょう。わあ、なんか来た。おー、悪液処方。しかもダメージがでけえ、いて。
リレイズで復活できたけど、リレイズで復活できたけど、どうしよっかな。ちょっとまず構え直しとこう。大したことないね。ああ、悪影そのままにしちゃうか。ウェイトブローってどれぐらい効くんだろう。わあ、強力な悪影処方。大丈夫。あぶねえ。諦めるわけない。あぶねえ。エアルが一つ、ちょっと一人だけならリレーズかけ直す余裕あるな。リレーズ。最上なる癒やし。マスカレ。強化の魔法。行ける。わあ、強力な敵が来た。いねえぞー。エレメントギフトで雷撃をね。セスに付与しておきましょう。できた。ああどうしよう。黒叩き。で。ああ。ちょっとやっぱり敵の攻撃痛いな。まあなんとか持ちこたえてんな。あーでももう少しだな。お、反撃来なかった。でもこれでサンダーが一発であと倒せんじゃない。渦巻く魔力、破壊の力となれ。よし、それでいい。それで勇者は必ず勝つ。おー、レベルアップしました。よくぞ魔王を倒した。兄さん、やれやれ、まったく世話の焼ける弟だ。お前は姫に選ばれた勇者じゃないか。なのに疑ってどうするんだ。え、そうよグリーン、あなたは勇者でしょ。ああ、グリーンを勇気づけるために芝居を打ったってことなんですか。私が愛しているのはあなただけ。私はいつでもあなたのそばにいるわ。しかし。しょうがない勇者様ね。勇者なら最後まで魔王と戦いなさい。魔王？兄さんのことか。待っているぞ勇者よ。あ、消えた。兄さん。グリーンさん、もう目を覚ましてもいいんじゃないか。そうだな。いつまでも逃げているわけにはいかないな。兄弟の間に何があったんでしょうね。お、目を覚ましましたか。それにグリーンも。よかった、目覚ましました。おはよう、兄さん。グリーン、アンナには会えたのかい？ああ、兄さんのおかげで会うことができたよ。それで兄さんと戦えってアンナに怒られた。ちょっとそれがどういうことなんだろうと思いながら僕は今プレイしてますけど。私と？ずっと心残りがあったんだ。兄さんはアンナが好きなのに私のために譲ってくれたんじゃないか。ああ、そういう思いがずっとあったんですね。アンナも本当は兄さんのことが好きだったんじゃないかと。やれやれ、我が弟ながら仕方のないやつだな。ちょっと待っていろ。お、なんか出てくる。これを読むんだ、グリ。手紙だ。これはアンナからの手紙。ごめんなさい、グラン。私はあなたの思いには答えられません。私は
グリーンが好きだから、ごめんなさい。アンナに送った恋文の返事だよ。振られたんだ私は。アンナがグリーンを選んだのなら仕方ない、諦めるし二人を応援をする。だが譲った覚えはない。うん、なるほどね。兄さん、お互い好き合って一緒になったんじゃないか。だったらアンナをちゃんと信じろ。子供の頃を思い出すよ。私が魔王役、アンナが姫役、お前はいつも勇者役だった。あ、その記憶も影響してるんですね。夢の中で勇者とか姫とか言ってたのは子供の頃の記憶だったのか。弟が勇者役だとアンナが喜ぶもので、そのせいでいつも私が魔王役だったんですよ。でもちょっと夢の中のことを表で口に出され、改めて口に出されちゃうとちょっと恥ずかしいですよね。兄さん、ありし日の思い出か。なんとも甘酸っぱい話じゃないか。思い出話を邪魔するのも悪いかな。俺たちは引き上げようじゃないか。応接できる男だ。ええ、そうしましょう。なあ、ちょっと待ってください。何でしょう。あなたたちには世話になりました。おかげで弟も目を覚ましました。これを持って行ってください。お、アスタリスクくれるの。いいんですか、グランさん。ええ、構いません。あなたたちの方が役に立ててくれそうです。ちょっとちらちらしく言っていましたけど、まあもらえるイベントなんだろうなと思いながらプレイしてました。多いっていうね。またこの村の近くまで来た時はぜひ立ち寄ってください。はい、ありがとうございます。はい、ということでね、薬師のアスタリスクゲットしました。スコップは衣装の一部なんだ。さて行こうか。どうしたグローリア。いえ、一つだけ気になることが。何でしょう。夢の中のアンナさんはグリーンさんの思いが形になったもののはず。はい、うん、そのはずだ。アンナさん本人ではなく記憶の現れだからな。ではグランさんと戦えとなぜ言ったのでしょう。グリンさんがそれを望んでいたとは思えません。だからこそ夢の中に逃避したのでは。そういえばそうだな。ねえねえ、もしかしたら本物のアンナさんだったってことない。あら、いや、そいつはどうだろうな。グリーンさんが察していた可能性は十分あるだろう。まったくもう夢がないんだから。確実な答えはない。なら信じられる方を信じればよかろう。はい、その通りですね。ありがとう。あら、素敵なオチですね。はい、あ、パーティーチャットですね。確かにね、ちょっと自分の夢他人に見られるの恥ずかしいかもしれないですね。お、何エルビスの願望、ちょっと気になるな。不思議な杯、どんな杯だろう。願えばいくらでも酒が溢れてくる杯。すごいものを手に入れたと我が輩も喜びしたって、いいっすね。調子に乗ってどんどん酒を満たせと願いすぎたのがいけなかった。おお、なんかすごいぐわって感じだ。うまい、酒に溺れる。
はい。で、なんかもう完全にお別れみたいな雰囲気でしたけど、まだこの近辺にはね、クエスト残ってるんでやっていきましょう。と、その前にジョブチェンジだな。はい、ジョブ決まりました。セスは変更なしです。で、今回手に入れた薬師は、グローリアさんのメインジョブにしました。で、サブは、引き続き、白魔導士です。で、エルビスも変更なし。で、そうすると導士がね、いなくなっちゃうので、アデルさんのメインを動詞にしました。で、あと、薬師だと、この詳しく調べるっていうのが使えるようになるので、今まですっぴんが調べる役だったんですけど、それ、まあ、いらなくなったとまでは言わないですけど、まあ、なんとか立ち回れるようになったので、サブをですね、ギャンブラーにしました。お久方ぶりのギャンブラーですね。まあ、動詞は、攻撃タイプじゃないんですけど、一応ギャンブラーはね、ダメージを与えられるようなアビリティも結構あるので、ちょっとそれをね、活用していこうかなというふうに思います。はい。で、まあ、ジョブチェンジしたということでね、装備も変更しました。まず、古びたムレータをセスに付け替えて、狙われ役をセスにしてます。で、グローリアさんは、毎度のことながら、両手持ち、で、片手をすでにしています。で、エルビスは特に変えてないはずです。変えてたらごめんなさい。で、まあ、アデルさんはね、ちょっと回復力重視でこんな感じの、装備になってます。で、さっき入手したワクチン注射器、まあ、今頃付け替えてで意味があるのかわかんないですけど、ちょっとね、装備してみました。では、ちょっと残りのクエストもね、やっていきましょう。はい、まずはダゴンシャーマンから物を、取り返したい。私たちいい感じよね。一歩前進です。次は何ができるのかしら。はい、耳飾りゲットです。はい、で、最後ここかな。まあ、とっとと回収しちゃいましょう。なんか強そうなの出てきた。大丈夫かな、勝てるかな。わわわわ。ちょっと反撃にしとこうかな。いって、やられちゃったよ。やられちゃいましたと。こいつを使うか。助かります。ちょっと回復しつつ、詳しく調べていきましょう。まあ、MP 消費なのが痛いですけどね。最上なる癒し。ありがとうね。いや、まあまあ回復すんな。一気に表示されて分かんなかった。ああ、なるほど。なんかかなり似通ってますね、弱点が。そうなんだ。ちょっと1万は無理だな。ちょっと特製ルーレットで風が出ないかなーなんて。おお、出た。 あ、でもあんま効かねえ。弱点はここね。やばい、混乱方式。仕返し回避、仕返し回避、仕返し回避。ナイスナイス。おお、ナイス反撃。行くか。ちょっとこれ効くんじゃないですかね。ああ、いいっすね。
いや、痛ぇなぁ。わぁ、やばい。レイカ。ウッシュ報いるも実はあんまり効かねえんだよなぁ。よくも。こいつを使え。まだまだこれからです。いや、やられちゃった。今です。さっきからめっちゃ一矢報いるやってるけど、お仕置きが必要ね。まあまあ強いな。これあんまり来ちゃいけなかったかな今。まあ、逃げる。絶対に引きましょう。皆様に大切なお知らせがございます。頑張って森に入ってみたんですけども、中の敵がまあまあ強くてですね、まあまあ強くて、ちょっと今のパーティーだとレベルが足りなさそうだったので、一旦こちらのクエスト後回しにいたします。ごめんなさい。というわけでちょっとね、戻ります。はい、ただね、あの耳飾りはねちゃんと取り返したので、これはお渡ししておきましょう。安いんかい。あ、自分で作られたんですね。あ、それはもう茶化してごめんなさい。応援してます。はい、平時の字ってめちゃ重な杖だな。あー、ちょっと一旦パスかな。はい、というわけで前々回から前々回からエッチラオチラやってきたクエスト回もちょっと一旦ね、ここで終わろうと思います。もうめちゃくちゃ残ってるの見えてるけど、ちょっとこれ敵強かったんで後回しですというわけで次回からいよいよ4章のストーリーを進めていこうと思います。で、まあなんやかんやね、悩む時間たくさんあったので決めました。序章のところから順番に辿ってきた順番にやっていこうかなというふうに思います。というわけで次回はハルシオニアのストーリーから進めていこうかなというふうに思います。楽しみにお待ちいただければ幸いです。それでは本日はね、ここまでご視聴ありがとうございました。